この週末の気象による交通機関への影響予測をお伝えします。高気圧に覆われて週末は天気が回復し晴れるところが多くなりそうです。まずは新幹線です。新幹線はこの週末は大きな影響はない見込みです。続いて在来線です。おおむね広範囲での影響はない見込みですが、23日土曜日の午後は強風の影響により湖西線で速度規制の可能性があります。お出かけの際は各鉄道会社から発表される最新情報をご確認ください。続いては高速道路への影響予測です。全国的に高速道路への大きな影響はない見込みですが、高速道路利用の際は各高速道路会社から発表される最新情報を確認し安全運転を心がけましょう。以上、この週末の気象による交通への影響予測をお伝えしました。詳しい情報はお天気アプリウェザーニュースからもご覧いただけます。